何が何でも上手にスマートに配信していかなきゃ。お、避けやがったこいつ。80か。いて、燃える燃える。ああ、これどうなんだっけな。いけるんだっけな。いけるか。ですが、いっぱい来たー。オッケー。この下へ来て死亡ですな。いて、あいてー。あっちが目的地っぽいですね。白い点の方に向かって、うわー、よしよし。無益な接触は好まんで。あれー、あいつね。うわ、オッケー。鍵だと。あっちかね。後ろ。ゆず。うわ。ほい。あてー。くっそ。これで。オッケー。
鬼がいますね。死亡。あ、外した。あ、こか。飛んじゃねえぞ。お、鍵エッジ。あっちけ。うわ。で、で、オッケー。死んでよし、オッケー。まんじゅしゃげが怖っ。チロン。あで牛さん全然効かねえな。まあまあ自分で攻撃した方が早いね。死亡達成。一生終了。じゃあ今日はここまで。さよなら。